しゃみが止まらないとき、太陽や明るい光を見るとなぜかスッと止まることありませんか？実はこれ、光くしゃみ反射と呼ばれる現象。強い光を目で感じると視神経と三叉神経が刺激されて、くしゃみのスイッチがオフになるんです。これは遺伝性のもので、全人口の2から3割が持っていると言われています。つまり、くしゃみが出そうな時に光を見ると逆に止まる人もいるというわけ。人の体って不思議ですね。